どうも G ライダーです。昨日今日同日ですね、雨で外にも出れずということで、今日まだ台風が通り過ぎ去ったわけではありませんが、とってもいい天気をしています。台風が通り過ぎ去ろうとしているこの頃、少し川辺をバイクで走ってみたいと思います。ちなみにこの声は後付けです。つまりアフレコですね。 G ライダーの使っているカメラ、なんと某インターネットショップで購入した2キュッパ2980円のアクションカメラです。うまく走って動画を撮りながら声を入れることがやはりどうしてもできません。ということで結局音声のみ後付けアフレコになってしまいます。なので動画と音声で何か違和感を感じるようなところや、なんか変だなっていうところも多々出てくるとは思いますが、どうかそこはご了承ください。さて、台風の後の川辺の道、天気もよし、心地よし、とっても今気持ちよく走っています。このまましばらく気持ちよく走っていきたいと思います。
辺でお開きにしていきたいと思います。台風等の影響で被害に遭われた方、明日からまた暑くなっていくようですし、体調管理には十分にお気をつけてお過ごしください。それでは良い1週間を。アデュー。